はい、皆さんこんにちは、ワナリングルフィッシュです。今回は提督の決断法パープキットをプレイしていきたいと思います。というのもですね、ツイッターの方で次にプレイするゲームですね、ハーツオブアイアン4、一通りプレイを終えてですね、次何にしようかなというところで皆さんからご意見頂戴していたところ、ギレンの野望と僅差ではあったんですが、こちらの提督の決断が最も得票数が多かったので、今回からこちらをプレイしていきたいというふうに思っています。で、提督の決断はですね、光栄が作っているので、まあ、信長の野望とか三国志で、おなじみの光栄が作っているので、まあ、かなりね、内容としては濃い、かつ面白い内容になっています。で、4まで出ているんですが、実はこれ10年ぐらい前の作品で、5とかね、続編が出ていないのが残念なところなんですが、10年ぐらいの前の作品ですが、これが、まあ、最新作という位置づけになっています。で、当チャンネルの方でもショートゲームモードはね、過去何度かお届けをしてきているんですが、今回はキャンペーンゲームをやっていきたいと思いますので、早速キャンペーンゲーム中身を見ていきましょう。で、キャンペーンゲームに入るとですね、画面の右上の方に大日本帝国、アメリカ合衆国、大英帝国、ドイツ第三帝国と出ているんですが、この4つの中から1つの国を選んでプレイを始めていきます。で、連合軍、枢軸軍と陣営に分かれて戦うんですが、今はデフォルトの設定で連合軍側に旗が揺らめいているのがアメリカ、イギリス。で、枢軸軍側には日本とドイツという状態になっています。で、今回は日本で、史実通りの陣営、まあ、このままの陣営でプレイを進めていきたいというふうに思っています。で、画面左に移ってですね、シナリオが3つ用意されていますので、ちょっと上から見ていきましょう。まず一つ目が1939年の軍労作戦なんですが、これがですね、1929年に発生した世界恐慌は瞬く間に世界へと波及、不況にあえぐ各国政府は国民の不満をそらそうと強硬な対外政策を取る。だがそれは国家間の緊張を高め、軍備拡張を促すことにつながった。第一次世界大戦の敗戦国ドイツはベルサイユ条約を破棄し、 Z 計画に基づく海軍再建を開始。これはドイツ、ナチスドイツ、ヒトラーの再軍備宣言ですかね。1939年半ば、ドイツの潜水艦 U ボートは数こそ多くなかったものの、イギリスにとっては脅威となっていたというのが一つ目のシナリオです。で、二つ目、1941年12月の日米海戦のシナリオです。海戦当初、ドイツ海軍は U ボート、ドイツ海軍 U ボートは通商破壊戦に成果を上げていた。だが、イギリスが U ボート対策に力を入れ始めると戦果は急速に落ち込んだ。レーダーを使うと電波で U ボートの位置が確認できるため、船団が避けて通るようになったのである。一方、太平洋地域では軍備拡張を続ける日本に対し、アメリカは石油の禁輸措置などで対抗。両国が強弁な態度を譲らず、絶望的な交渉が幕を閉じようとする中、1941年11月23日日本連合艦隊はハワイに向け一カップ案を出航したのであるということで、これが2つ目ですね。では最後3つ目、同じ12月、大韓巨砲時代。で、これ中身を見ると少しもしかしたら威夫的な要素が入っているのかなとも思うんですが、世界列強はワシントン条約を破棄し、持てる国力全てを戦艦の建造に注ぎ込んだ。で、まあ、先の大戦をはるかにしのぐ大韓巨砲時代が幕を開けるということで、このワシントン条約っていうのはおそらく海軍軍縮条約のことを言っているのかなと思うんですけど、まあ、簡単に言うとですね、各国が持てる海軍の戦力を制限する、まあ、例えばアメリカは戦艦5隻持っていいけど日本は3隻までとかね、日本は何千トンの船舶は何隻までだけどアメリカは 何隻までみたいな形で、まあ、制限を設ける条約だったかなと思うんですが、まあ、日本はね、これをいち早く抜けたというのが史実であったかなと思います。で、もし間違ってたり適当なこと言ってるなっていうのがありましたらですね、ぜひ詳しい方、動画のコメント欄もしくはツイッターの方まで、お気づきの点、あとはプレイに関するアドバイスも含めて、頂戴できればなというふうに思います。ということで、今回は、この1941年12月の日米海戦でプレイをしていきましょう。大日本帝国の日米海戦です。で、早速ゲームの画面に入っていきますが、画面左上の方に1941年11月第4週目と出ているんですけど、時間軸は1週間単位進んでいきます。ようこそおいでくださいました司令長官。ゲームを進める上での簡単な説明をご用意いたしました。お聞きになりますかということなんですが、まあ、中身はね、ゲームを進めながら見ていければいいかなと思いますので、ここではいいえを選択していきましょう。で、この時の艦隊司令長官はですね、山本五十六大将だったかなと思うんですが、ここでは僕が司令長官になってますからね。
司令長官ご存知のように欧州方面ではイギリスとドイツが枢軸軍と連合軍に分かれて交戦中です。イギリスを支援するアメリカとドイツを支持する我が国との関係も緊迫する一方です。状況を鑑み大本営は来週明けに連合軍に対し宣戦を布告します。先ほどお話したように時間軸は1週間単位で進んでいくので次のターンで宣戦布告ということになりますね。司令長官には開戦と同時にドイツ海軍と協力の上全海域の制海権確保を目指し行動せよとの極秘指令ですということなんですが、全海域の制海権確保をもちろん目指すんですが、攻略はですねこの全海域の中から15個設定されている重要海域、これらを制覇するのがあの攻略になります。一刻の猶予もありません。早速海戦に向けて準備を整えましょうということですね。早速航空交渉より報告が入っています。次の航空機の開発が新たに可能になりましたということで救急の艦爆の攻撃彗星が開発可能になったと出ていますのでちょっと後ほど見ていきましょう。で、早速画面の中身見ていきたいんですが、見ていくとですね、画面の一番下に金塊が積まれているところがあると思うんですが、これ左からですね備蓄量になります。リソースのお金、石油、鉄、アルミの備蓄量になります。で、真ん中が海図になっているんですけども、四角くなっている海図というかマップの拠点のところが重要海域です。例えば日本海域、これ重要拠点になっている海域になっているんですけど、お金が15、鉄が3、アルミが2取れる日本金塊が重要海域になっています。15個ある重要海域のうちの1つということですね。で、日本が持っているもう一つ重要海域、トラック置き、ここ見てみるとお金1だけなんですけど、なぜ重要海域かというと、実はこのトラック置きにはドックがあるんですよ。で、ドックがあると軍艦の修復が可能なので、そういったドックがあるようなところも重要海域になっているというところですね。では、左から見ていきましょう。まず艦隊の移動や編成などを行いますというところで、ここで第1艦隊から第16艦隊まで編成がされています。で、艦隊は16個艦隊まで持てて、1つの艦隊には16個の軍艦を配備可能です。で、ちょっとここはね、後ほどじっくり見るとして、まず最初に画面の右から見ていきましょう。国の情報が見れるので、ここを見ていくと資金からアルミまで、それぞれのリソースの資源の備蓄量から収入量まで確認することができます。これだけ見ると日本が今どういう状況なのか少し分かりづらいので、ドイツと比較していくと、資金からアルミまで全部圧倒的な備蓄量なんですね、ドイツは。これを見るとね、これだけ見てももう日本とドイツとの国力差が一目瞭然だと思うんですけど、例えば石油が尽きると艦隊が動かせなくなります。で、鉄が尽きると船が作れなくなります。アルミがなくなると飛行機が作れなくなるということで、日本はとにかく備蓄量が少ないので一刻も早く資源を確保するというのが重要になります。なので資源の豊富な海域への進攻というのが第一目標になるかなというふうに思います。で、ちなみにアメリカとかイギリスの中身は見れないんですが、じゃあこれを見るためにはどうしたらいいかというとですね、スパイを送り込んで情報を探らせるんですね。じゃあ早速スパイを送り込んでいきたいんですが、まずはハワイ、ここはね今作戦行動中なのでハワイへ送り込みましょう。で、ハワイへ通ずるミッドウェイ、さらには中部太平洋ですね。で、先ほど話したようにリソースの確保が急務なので、南方作戦、資源を確保するための南方作戦として南シナ、さらにはレイテで、最重要海域の一つマラカ。なぜここが最重要海域かっていうと、これ見てもらうと分かるんですが、イギリス軍が日本へ侵攻してくるためには必ずこのマラッカ海峡を取らなきゃいけないんですよ。なのでイギリス軍の侵攻を食い止めるっていう意味では、ここのマラッカ海峡をイギリスから奪取してここでイギリス軍を食い止める、これはね絶対必要です。で、同じ考え方でハワイ、ここもアメリカ軍が日本へ侵攻するために必ず通ってくるんですが、このハワイはかなり硬いので、ハワイの攻略は腰を据えてやる必要があるということから、今回はですね、ラバウル、ソロモン、サンゴ海、さらにオーストラリア沿岸を、確保することによって米豪遮断作戦ですね、これを展開しつつ、防衛ラインとしては小笠原、マリアナ、トラックですね、さらにラバウルで、アメリカ軍を食い止めるっていうのを、想定していますと。
で、同じ画面で技術開発もできるので一緒に見ていきましょう。で、ここでは、何に投資していくかというところになるんですけど、投資のポイントはですね、自分が、まあ、戦艦ヤマトとかの戦艦をメインに据えて艦隊戦を挑むのか、それとも空母をメインに運用していくのかっていうので投資する項目が少し変わってきます。で、今回は少し難易度が高いらしいんですが、空母を使っていきたいなと思ってますので、航空レベルとあとそれに関連する項目に、多めにお金を割り振って、残りは薄く投資していきましょうと。で、同じ画面で兵器開発もできるんでちょっと見ていくとですね、まず航空機から、先ほど航空講習より報告のあった彗星、これが開発できますよというふうに出ていたので、これを開発していきます。空母に乗せられる、救急式の艦爆の後継機ですね。で、スペックはご覧の通りです。じっくり、確認することもできますと。で、もう一つ戦闘機、冷戦ゼロ戦の32型、これもね、主力戦闘機なので、作っていきましょうということで開発します。で、錦水戦と錦飛空艇に関しては空母に乗せられないので今回は見送りましょうです。飛行機も船も同じなんですけども、開発をして製造っていう形になります。なので必ず開発行為は必要になります。で、船ですが、今開発に入れるのが海大和側と正規空母の費用雲流の3種類が可能なんですけど、これ見ていくとですね、まず海大和型は開発状況は開発前、まあ今から開発すれば開発中に変わりますと。で、開発の期間が10周で、そのための費用が2480人で、建造資金としては5000で、鉄が7500必要ですと。なので、まず開発に10周かけた後、さらに何十周かかけて、お金5000、鉄7500を作って大和、海大和型を作るっていう形になります。で、正規空母費用を見てみると、開発期間は大和の10周に比べて4周と短く、費用も少ない、資金も、作るための資金も鉄も少なくて済みますと。ただ空母を見る上で重要になってくるのが搭載機数なんですね。飛行機の空母自体に攻撃力はほぼないので、乗せる飛行機の性能とその数がね、空母の攻撃力を決定すると言っていいと思うんですが、この費用に関しては53機乗せられますと。じゃあもう一個ある雲竜はというと63機乗せられるんですね。ただし開発の期間と開発の費用、さらには建造のための資金と鉄も多くかかりますということなんで、ここはもう完全に性能とお金、期間とのトレードオフになるかなと思います。で、ちょっと今回はですね、開発は見送ります。開発は見送るんですが、船は作っていきます。じゃあ何を作っていくかっていうところなんですけど、あ、で、このね、提督の決断の面白いところは船を自分で設計できるところなんですよ。ただちょっと今回はですね、設計するまだ技術力があまりないので、設計は見送って今ある同型艦を作っていこうかなと思います。空母で今作れるのが空母赤城と同じ型、赤城型、加賀型、総流、飛流、昇格と同型艦が作れるんですけども、上から見ていくと赤城には建造期間14週かかって、資金と鉄がそれぞれ3500と6000かかります。ただし搭載機数は91機で、加賀も同じように見ていくと建造期間12週で搭載機数が90機で、総流は建造期間がだいぶ減って9週なんですが、その分搭載機数が73機と減ります。飛流も同じぐらいですね、スペックとしては。で、昇格に関しては84機と搭載機数が増えたんですが、その分建造期間が12週と増えたというところで、もうここは本当に先ほどお話したようにスペックと費用、期間とのトレードオフになるんで、本当は搭載機数の多いね、加賀とか赤城を作っていきたいんですが、14周12周かける余裕正直ない、かつ建造費もかなりかかるので、今回は飛龍作っていきましょう。お、で、名前を付けられるのか、どうしようかな。ここは僕の好きなタイのゴーゴーバーの名前とか付けよう。いやー、これはね、実際に存在した帝国海軍の船と同じ同型艦なので、そうだな、オリジナルの名前は自分で設計した船につけるとして、ここは帝国海軍に敬意を表して帝国海軍の命名規則に従いましょう。空母なので運閣にしようかな。運閣
じゃあもう一機作っていきましょう。もう一機はじゃあ双流型にしようかな。で、同じく名前をつけていきましょうということで、これで2機2隻ですね、作っているという状況です。で、航空機に関しても作っていきましょう。まあ、すぐにリタイアしてしまいますが、21式ですね、旧式になってしまいますが、21の戦闘機と、あとは99の艦爆、これもね、水星を今開発中なんで、すぐに旧式化しますが、作っておきましょう。飛行機の数は1個でも欲しいですからね。で、97式の艦攻、これは戦艦を攻撃する魚雷を積んだ戦闘機ですね、を作っていきましょうというところですね。あと輸送船も作っていきたいんですが、輸送船はですね、海域を占領した後にその海域から取れる資源を運搬するのに必ず必要になります。まあ次のターンとかでね、作っていきたいと思います。ではいよいよ艦隊の編成を見直していきましょう。で、今ですね、日本第一艦隊を選択しているんですけど、日本第一艦隊は今日本近海にいて、日本近海、これ母港になっています、帝国海軍の。で、母港にいるときに何ができるかというと、編成ができるんですよ、艦隊の編成。なので第一艦隊を増強していきましょう。まず軽空母千代田、春日丸、さらに駆逐艦を増強していきます。戦力を増強です。で、第二艦隊にも慶順2隻と、あとは駆逐艦を増強していきましょう。これ母港にいる時じゃないと増強できないので、母港にいる時に増強していきましょう。で、さらに提督も乗せられます。じゃあ陸奥に誰かを乗せていきましょうというところで、乗っていないのはこの伊藤誠一中将ですね。戦艦には中将以上を据える必要があるんですが、伊藤誠一中将は大和特攻の最後の艦長ですね。で、あとは、そうだな、第6艦隊戦艦金剛に提督を乗せましょう。で、あとはですね、そうだな、第6艦隊の従順とかにも人を乗せていきましょうか。乗っていない状態はもったいないですから、提督にもレベルがあって、レベルがどうやら上がっていくらしいんで、まあ、積極的にここは人を乗せていきたいところなんですよね。なので空いている提督がいない状態を作っていくのが理想かなというところですね。で、第16艦隊マーシャル沖にいるこの艦隊、駆逐艦2隻だけなので、これは一旦母港に戻して、戦力の増強を図りましょう。で、じゃあここからちょっと上からね、また提督を乗せていきましょう。まずこの第3艦隊なんですが、これ南雲機動部隊、これからハワイ真珠湾を攻撃する日本空母部隊ですね、ここの双流に提督を乗せましょう。じゃあ誰を乗せるかなんですが、航空レベルが高い人を乗せたいので、この島少々を乗せましょう。で、正規空母加賀にも誰かを乗せたいので、空母加賀には誰を乗せるかというと、城島さんを乗せますか。航空レベル高いですからね。いやー、この第3艦隊はかなり提督が充実してるな。まあ、まさに主力という感じですね。そしたらあとは駆逐艦とかね、ちょっと小さめの艦艇には乗せられる人が増えてくるはずなので、人をガシガシ乗せていきましょう。これで一通り全員乗った状態になったんじゃないかな。まだいますね、有村さんと古村さんがいるので、これも乗せていっちゃいましょう。有馬さんでしたね、はい。じゃ あこの後ですね、さらに戦力の増強という意味で、空母にはね、艦載機、飛行機を増強していきます。正規空母双流、今は73機中57機しか搭載していないので、これを増強していきましょう。
で第一艦隊に軽空母春日丸と千代田を乗せたんで、これも配備数を増強していきましょう。まあ、こんなところですかね、まずは。はい、というところでですね、艦隊の編成を一通り終えました。でちょっと第1艦隊から第16艦隊まで見ていくと、それぞれ展開先が分かれていて、マーシャル沖にいるこの第5艦隊もちょっと日本に戻しましょう。駆逐艦2隻ではちょっと心もとないので戻して、艦隊の統廃合をしていきましょう。はい、というところでですね、一通り艦隊の編成が終わったら、いよいよターンを進めていくことになるんですが、ターンを進めていくと報告いたしますということで、現在小笠原沖には空母4隻を機関とする艦隊が作戦開始の合図を待っています。これはさっき、増強した第3艦隊空母部隊ですね、を含む第3、第4、あとは第15艦隊だったかな、あの3艦隊が今小笠原沖に展開中ですよね。本作戦はこの機動艦隊を隠密裏にハワイ沖に接近させ、本海域に停泊中のアメリカ艦隊に対し空襲を試みるものです。しかし本作戦は無線封鎖の上実行に移されますので、司令長官自らが本作戦の指揮を取ることができません。作戦の成否は五分五分といったところでしょう。長官、作戦を実行するか否か、ここでご決断ください。ハワイ奇襲作戦を実行に移しますか。はい、実行します。了解しました。機動艦隊に作戦発動を命じますということですね。ここでハワイ真珠湾の奇襲攻撃、パールハーバーアタックですね、ではちょっと進めていきましょう。おお、早いな、機動艦隊より伝聞あり、トラトラトラ、我奇襲に成功せり、長官作戦成功ですということですね。戦艦艦船12隻を大破、うち戦艦5隻の撃沈、またハワイ飛行場施設も多大な被害を与えましたと。まさに桶狭間赤い厳島、小翼大を制すの精神で大国アメリカに見事一泡吹かせてやりました。しかしながら最大の目的だった敵空母部隊を発見できなかったもの、戦果としては十分ですがということで、ここは史実に近い内容結果になったのかな。日本連合艦隊が計画した真珠湾奇襲作戦は成功に終わった。しかし外交上の出違いから奇襲は宣戦布告の前になされてしまった。アメリカ政府はこれを強く非難し、国民に一致団結を呼びかけた。そのためアメリカの軍事費はオーバーハーバーに増大したのだったという結果になりましたね。まあ一説によると、まああくまでも一説によるとですけどね、当時のアメリカ合衆国大統領フランクリン・ルーズベルトはこの情報を事前に察知していたとも言われているらしいんですが、まあね、真実はわからないですよね。はい、で、諜報部より報告ということで、南シナ、レイテ、ラバウル、ハワイに送り込んでいた諜報員が逮捕されたか。まあちょっと逮捕された諜報員の補充はまたしましょうというところでですね、ちょうどキリもいいので、今回はここまでにしてですね、次回以降、まずは南方作戦、南シナ、マラッカ、この辺りの占領を目的とした艦隊運用と、あとはハワイへの侵攻もね目指していきたいなというところで、一旦今回はここまでにしてですね、次回この続きをプレイしていきたいというふうに思っています。というわけで今回はここまでにします。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですね、ツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。